どうもクライネット奏者なおです。今日は全日本吹奏楽コンクール2020年度の課題曲4のクライネットパート解説動画をお届けしたいと思います。さて、まあこうやってねスコアがあるわけですけれども、ちょっとスコアを読みながら解説していきたいと思います。吹奏楽のためのエールマーチ、今回課題曲では一番選ばれるんじゃないかなと思う一曲ですね。ただこの曲難易度4曲に比べて低そうに見えるんですが、この曲も難しいです。 1,2,3,4 全てにおいて今回の課題曲は難易度が高いので、甘く見ないようにというとちょっと失礼な言い方かもしれませんけれども、結構気をつけて演奏されることをまあお勧めしますというか、はい。ということでね、まず最初にエネルギー項書いてますね。元気よくまずいきましょうということで、ここをまあ一番最初に喋ってしまうと、まあクライネットパートの解説だけじゃなくて全体でも言えるんですが、最後がブリランテなんですね、この曲なので。ちょっと見ましょうか。確かブリランテ輝かしくとかそういう意味なので、実は冒頭と最後の演奏の感じっていうのは似てるフレーズなんですけれども違うんですね。なのでここら辺ちゃんとクライネットパートだけじゃなくて全体でも意識していただけたらなと思います。でクライネットパートだけに言えばですね、これ私の演奏動画でもちょっと引っかかってしまったんですけれども、3小節目の3連符ですね、これ装飾音みたいに吹きやすいんですよ。で私もちょっと装飾音みたいに吹いてしまって申し訳なかったなと思うんですけれども、これきちんと正確に16分音符の3連符で吹くようにしてください。そうしないとただ走ってるとか最初のタララっていう装飾音と変わりがなくなってしまうので、この違い、最初の装飾音符と16分音符の3連符の違いをしっかり出すようにしてください。ここ結構大事です。でまあ元気よくしっかりと吹いていって、その次の6連符ですね、この辺も滑らずに走らずにしっかりと正確にやるようにしましょうということですね。まあ単純にまあ正しく吹きましょうってことを言ってるだけなんですけれどもね。で A からですね、マーチ特有のよく出てくるやつです。アルトサックス群とクライネットパートの調和されたメロディー音色っていうのが求められる A ですね。でアルトサックスとクライネットしかいません。ここはできればですね、前も他のマーチで言ったんですけど、去年か A は、A だけでもいいので、アルトサックスとクライネットパートが一緒になって練習するという機会があってもいいかもしれません。まあバスクラもいてバリトンもいてもいいかもしれないけどね、同じことやってるので、まあどうだろう、いやでもまあいない方がいいかな。うん、そのアルトサックスとクライネットだけでこう調和の取れたハーモニーを出せるようにしていただけたらと思います。ここ絶対にアルトサックスの方が大きくなっちゃうんです。なぜかというと同じメゾピアノが書いてあるので、同じメゾピアノの感覚で吹くとどうしてもクライネットがたくさんいてもアルトサックスの方が音量出ちゃうんですよね。なのでこの辺の音量バランスをしっかり考えることが、まずこの最初の聞かせる部分でメロディー最初のテーマですから、その最初のテーマを聞かせるときにね、おって思わせるようなインパクトを持たれるためには、ここはしっかりとやっていく必要性があるのかなって思います。で B は全体的にまあ同じメロディーなんですけれども、まあここら辺は特にないかな。 B はまあ淡々と A の引き継ぎをきちんとして、まあ音量がアップしていれば問題ないと思いますけれどもね。まあ木管このセクションだけでやってもいいかもしれないですね、 A、B っていうのはね。はい。でここは特に指定がエネルギー項から変わってないんですけれども、なんていうのかな、ちょっと勇ましくというかそういう感覚で吹くといいと思います。 A、B に関してね、タンタンタンタタタタタタンタタラララン、この辺はそういうイメージ、私はそういうイメージで吹きましたね。まあ私の独自解釈なのでって感じですけれどもね、人によって考え方違うと思いますけど。で C に向かいます。で C はクライネットパイはタタタタタタ、この辺ね結構マーチの基本的な裏ですね、裏拍です。でこういうしっかりとした裏拍っていうのはトイズパレードにも出てくると思うんですけれども、こういうのはしっかりと、まあクライネットに出てきたかちょっとごめんなさい、まだ吹いてないの分かんないですけど、まあ誰かしら出てきてるでしょこういうの。でこういうのはしっかりと鋭く、そして強すぎず、だまあ強くてもいいんだけれども鋭く飛び出るような鋭さじゃないんですよね。こうタッタッタタタッタっていう、なんていうのかな、こう鋭くテンポ感は出すんだけれども出すぎないってことを気をつけてください。主役は違うので、主役はベークラではないし、ソプラノ
あ、ソプラノはいねえのか、ごめんなさい。アルトサックスでもあのフルートでもないわけで、この動きをやってる人たちじゃなくて低音群ですから、そこら辺をちゃんと意識してくださいね。はい、ただ弱気になってもダメで、もう硬いスタッカートね、しっかりやっていきましょう。ここら辺揃えるのが結構大変かもしれない。普段マーチに慣れてない学校はマーチ、あの要するにスーザとかそういう系のマーチですね、昔ながらのマーチに慣れてないとこういうところ合わせるの結構難しいと思うので、まあしっかりと合わせていくようにしていきましょう。で D でちょっとダーラッタッタっていう風にちょっとね、こうなんていうのかな、こうミステリアスじゃないけれども、こうちょっと意外性が出てくるので、ここの聞かせ方っていうのは音楽性が非常に求められる場所です。あのトリオの音楽性とは別でね、ここは非常にこうなんていうの、こう見せるところなので、アルトサックスファーストとセカンドファーストでサードはそれにつけていくってことをしっかりやっていってください。でこれサードをね、この2分音符適当に吹いちゃダメです。ちゃんとこのファーストセカンドの動きをイメージしてこの2分音符を吹くことが大切になってきますから、そこも きっちりと意識していただけたらなと思います。で次の16部なんですけれども、 D の7小節目か、そこの16部結構転びやすいです。これで私もちょっと危なかったんですけれども、これはあの先に行く16部っていうのをしっかりとテンポ感の中で、うん、少し重めに吹く16部だと思うくらいでちょうどいいと思います。うん、タララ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 ラっていうのが、その同じ正確な16部の中でも遅くじゃなくて少し重めでクレッシェンドしていく方が私は好きです。はい、まあ、そこら辺も気をつけていただけたらなと思いますけど、この辺は好みになってくるので、まあ、正確な16部が吹けば特に問題ないんですけれども、ただクライアントパート特にこの指使いは滑りやすくて走るので、普段よりもちょっとあの冷静になって吹いた方がいいと思いますし、全体的には少し重めの方がいいかなと思いますけども、人によっては軽めでこなす人もいるけど、軽めでも走っちゃダメですよ。はい、なのでそこら辺も気をつけていただけたらと思います。でまた E も同じね、んたんたたたったたたたったっていう、こう裏拍ですね、こういうところもしっかりとあの鋭く、そして強すぎず、ね、まあそうですね、そこら辺はまああとは同じかな。でうん、結構この後のメゾフォルテからタタララタタタタタタラララっていう、これ結構メゾフォルテをメゾピアノとかピアノで始める学校多いと思うんですけど、多分作曲者の意図はそこにはないので、あの音量のメリハリをつけるという感じの曲ではないんですね、この曲って。結構なぜならばピアニッシモとかピアノがほとんど出てこないので、出てこないのかな、ちょっと自分がちょっとパートフォームを見ますけど確か出てこないんですよね。この作曲家の意図としてはそういうそのなんていうのかな、その静かな場面とのメリハリっていうのは別に好むんでないので、よくねいろんな楽団でこのこういう動きをするとあのなんていうの、今何を言いたいかというと E2C6やと11小節目のところの頭とか結構ねメリハリを効かすためにピアニッシモで吹き始めるね楽団多いんですけど、まあ普通にメゾフォルテからフォルテ、そしてフォルテからフォルテッシモっていう意識でいいです。あのそれぐらいでいいです。そこまでのレンジが広くなくていい。フォルテッシモの輝きを出すためにピアノにするっていうありきたりな手法は使わない方がいいんじゃないかなって私はここは思うので、まあそこは別にここはまあ意見分かれると思いますけど、まあメゾフォルテから吹き始めれば普通にいいと思いますけど、クライアントパートはじめ全体的に言えることですが、まあ、全体的な話するときにも言いますけどね。で、まあ、F はね、またここもフォルテでメロディーですね。この辺も同じようにというか勇ましく吹いていただけたらなと思います。タンタンタンタタタタタンタタラララ。でね、このアクセントなんですけども、メロディーラインの、まあこれ全体全部に言えるんですが、このアクセントしすぎないようにね、タンタタタンタタタンっていうのはあくまでそれを強調しただけだって、タタタンタタラララではないので、タタタン大人っぽく裏拍なんだけれども表拍ぐらいの意識を持とうねぐらいのアクセントなので、そういうところも意識していただけたらなと思いますね。はい、先に行って、まあ、クラネットパートのことですからね、あんまり他のことを喋りすぎると全体で喋ることなくなってしまいますので、
G の一小節前とかも、普通にベイドア、まあ実音でベイドアのスケールなので、こういうところで、なんていうのかな、ずれたり走らないように気をつけてください。で、ベイのトリル、ね、飼い指しっかり使って、音が汚くなりすぎないように気をつけてください。ここら辺、音が、割れやすいというか、ベラーってなりやすいので、ここは軽くですね、トリルは主役ではないので、ここは軽めに、まあ綺麗に響かせるという意識を持っていただけたらなと思います。で、次なんですけれども、6連符出てくると思うんです。 G の4小節目ね、これ結構滑って先行きやすいので、この辺も、まあ、6連符全体的にそうなので気をつけてください。で、次に出てくる3連符なんですけれども、ここはなんていうのかな、しっかりとカチッと、そしてはっきりとするように意識していただけたらなと思います。で、この普天四分音符16分音符をタンタタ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 タンタタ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 っていうところなんですけれども、ここもはっきりですね、アクセントは一拍目にしかないんですけど、この16も適当にタンテレテテテテテテテンテテテテテテテ、ちょっと走り気味とか、タンタタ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 と淡々にやるんじゃなくて、タンタタタタタ、もうこの16部から3連符もはっきりと吹くようにしていきましょう。で、これさっきと同じことになってしまうんですけど、次のトリオの4小節前か、トリオの4小節前のタンタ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 タタンも、これもよく吹奏楽のね、メリハリつけるために、これメゾピアノぐらいから始めてフォルテッシモに行く楽団出てくると思いますし、そうやって練習する学校あると思いますけども、これはフォルテからフォルテッシモって書いてあるので、そんなになんていうのかな、メリハリなくていいです。ただ向かっていくという気持ちがあればそれで問題なしで、次トリオなんですけれども、このトリオは綺麗に吹いてください。かなり音楽的にですね、ダララララ、綺麗なメロディーなんで、ダララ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 、アルトサックスとクラファーストしかいないんですね。しっかりとここも音楽性合わせていくとともに綺麗に歌っていってください。で、歌い方いろいろあると思うんですけれども、指揮者の先生と相談しながらでもいいですし、自分が歌いたいように歌ってみて、アルトサックスの人と調整していくってことをやってみてください。まあ、この辺はなんていうのかな、ファーストとアルトサックスのファーストとクラリネットファーストの音楽性に全員がついていく形になります。周りのセカンドサード、そしてアルトサックスとセカンドテナーサックスね、まあまあ本当は全体のこと言いたくないんだけど、まあ、ここは絡むので言いますけど、あとバスサックス、バリトンサックス、バスサックスじゃない、バリトンサックスね、ここのこの、まあ何人か分かんないけど、人数が格段によって違うけど、この 2,4,6,8 パートですか、この8パートをしっかりとアンサンブルして、綺麗にアンサンブルしていくことが大事になってきます。伴奏はしっかりメロディーにつけていってください。正確なリズム感よりも丁寧な、そして相手に伝えるような音楽性が大事になってきます。表情豊かに、表現力高く演奏してください。で、次、同じメロディーが全体に入ってきます。まあ、金管以外ですね。まあ、金管 UFO は入ってるけど、ホルンとかね。まあ、そこは置いといて、まあ、木管楽器セクションがメロディーを奏でる部分ですけれども、同じメロディーをね、もう一回奏でる部分。ここに、コンモと、まあ、ノントロッポと書いてます。動きを持って、要するに音楽的に動きを持って、ただし、程よく、なんです。やりすぎないでね、っていうことを言ってるんです。あえてここに書いてある。ということは、その前の、トリオからのエレガンテ、まあエレガンテとエレガントにという感じですけれども、エレガンテはもうちょっとやっちゃっていいわけですよ。なのでそこら辺もね、この違い、コンモとマノントロッポとエレガンテの違いが出るといいなって思います。これクラリネットパートだけじゃなくて全体に言えますけれども、まあ、特にクラリネットパートは芯となる音楽性の根っことなる部分をやっているので、まあ、この違いを出せたらいいなと思います。微妙な違いなんですよ、微妙な違いなんですけれども、このコンモート、コンモートの、まあ、ノントロッポのところって四分音符で、ね、刻みが入るんです。刻みが入る。で、刻みは正確にやらなくちゃいけない中で、音楽性をやりすぎてしまうとちょっとずれてしまったりとかいろいろ起きてしまうので、まあ、ちょっとずれるぐらいだったらいいんですけどね、少しだけ歌うぐらいだったら全然いいんですけども、あまりにそれがはみ出てしまうとかっこ悪くなってしまうので、そこら辺も気をつけてください。
で次がリゾルートね、決然とという意味ですけれども、その決然とってところは雰囲気ガラッと変えなくちゃいけないですね。まあホルンが変えてくれるんでホルンについていきましょう。ホルンとかあとトロンボーンとかユーフォーあたりがしっかりと音楽性を作ってくれるはずなので、それに合わせて木管群は5小節目から入っていけばいいと思います。でまあ6連符云々のところはもういいかなと思いますけれども、まあ滑らないようにねっていうだけぐらい、まあうんそうね、この辺もうんそうね、このリットか J の前のリットで、気をつけてくださいね。クラリネットパートはこのタタタタっていうのをやってるんですけれども、それをやってるのはまあトランペットとクラリネットが同じ動きやってるんで、ここら辺しっかりとリット感を揃えていかないと、なんていうのかな、おかしなことになるというかずれてしまうので、この辺のズレはちょっと恥ずかしいんでね、しっかりと合わせていきましょう。でメロディーマエストーソになってメロディーですね、タタタタタラララララ、こんちょっと今までとは違うマエストーソですから、愛とかあと愛じゃないかごめんなさい、H とかの吹き方とは少し違う感じで雰囲気を変えて吹くといいと思いますけれども、この辺は木管セクション他メロディーやってますから、木管のセクション練習の時にしっかりとどういう風に吹いていくかっていうのを決めていってください。で K なんですけれども、 K はおそらくですよ、おそらく星条旗のイメージだと思うんですね。星条旗を永遠なれのイメージで書かれたと思うので、この裏のタラタッタッタラララッタッタラララッタッタッタラララララタラタタラタタッタラララララっていうのは結構大事なんですね。だけれどもここの主役は誰かっていうと、まあ、正常期の時を思い出してみてください。主役はピッコロだったでしょう。だからここピッコロが多分主役だと私は思うんです。ピッコロにつけていくっていうことを意識してみてください。ピッコロが走っちゃったらダメだけどねここ走りやすいんで気をつけてくださいね。はい、で特にクライネット指がちょっと面倒くさいところがあります。5小節目 K の5小節目とか K の6小節目って結構難易度高いです。全パートね、この跳躍が結構基礎力が求められるんですね。まあ、その前の16部が基礎力求められるんですけど、こういう基礎力求められるところはしっかりとスケール練習を普段からやっていくことで、こういう跳躍に慣れていく、例えばアイヒラのスケールとかね、やっているとこういうところはできるんですけど、エチュールやってたりするとねできるんだけど、多分ここでリードミスの危険性も非常に大きいので、基礎練習しっかりやるとともに、上の音になっている時に勢いで強く吹かない、ダラダーっていう少し抜くイメージで上の音を目指していってください。上の音を当てるというイメージだけれども、息は入れすぎないっていうことですね。タラタータラタではないですから、タラタータラタなので、まあ心気をつけていただけると、まあミスはなくなるかなと思います。ここのミスは非常にクライアントは多いと思いますので、気をつけてください。タッタラララララ、173クライアント、これめっちゃ滑ります、絶対に滑ります、慣れてないと。なのでここもしっかりゆっくりから不転練習、逆不転の練習をねしっかりして、ここ滑らないように気をつけていきましょう。滑ると一発でバレてしまいますからね。はい、ちょっとかっこ悪い演奏になっちゃうんでね。であとはまあ特にないかな、最後まで、タタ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 。で L ブリランテです。最初にちょっと喋りましたけれども、 L とあと冒頭の音楽性は違います。ここは輝かしくフィナーレに向かっていくイメージを持ってくださいと言っても、クラリネットはドリルしてるのと伸ばしやってるだけなので、ここでブリランテを作らなくちゃいけないのは禁断なんですけれどもね。はい、まあ最後のスケールあるじゃないですか、ファーソラシドレミファですね。まあ実音で言うと、ごめんなさい実音が今出てこないから、インベーで言うと F ドアですね。まあファーソラシドレミファーソラシドレミファというスケールね、ここしっかりと最後なので、まあ最後じゃなくてもなんですけれども、正確に吹かなくちゃいけないところですから、ここラストでね気抜いて滑ったりとか、あとなんかこう音がどんどん弱くなっていくんじゃなくて、まあ上降系なんであんま弱くなっていくことはないと思いますけれども、下のファからしっかり上のファまで
向かっていくという気持ちを持って演奏していただけたらと思います。あとはまあクラリネットはお仕事終わりですからね。あと最後決めるのは低音か器具なんで、低音に任せてしまいましょうってところなんですけれどもね。はい、ということで、まあ、注意すべきこととかいろいろ話させていただきました。クラリネットパートに関してはこの曲は皆さん多分難しくないのかなとか思って先生方とか生徒のみんなで選んでること多いと思いますけど、楽譜面は非常に簡単なんですけれども、いざしっかりと吹こうと思うと結構面倒くさかったり難しかったりする部分がところどころに見られますし、特にトリオの、サウンドの作り方は非常に難しいです。まず H の冒頭のサウンドもそうですし、伴奏とねソプランサッカーじゃないやアルトサックスとクラリネットファーストのメロディーの和音の作り方、音楽の作り方とあと響きの作り方も難しいですし、その後のコンモートマノントロッポのところも全体入っても綺麗に響かせて音楽的に吹くことが難しいです。特に四分音符を刻む人はそこに関しては、まあ、全体的にも言えるんですが結構テンポ感を見失いやすいので、そこも合わせて気をつけていただけたらなと思います。ということで今日は吹奏楽のためのエールマーチのクラリネットパート解説をさせていただきました。楽しんでいただけたらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。サブチャンネルもねやってるんで気軽に登録フォローいただけたら幸いです。では今日はこんな感じで失礼します。ありがとうございました。